みんなで久しぶりのキャンプ楽しみだね。お前たちも行くんだろ、早く乗れ。リカちゃんパパあざーす。なんで俺がこいつらをキャンプまで送らないといけないんだ。まあまあ、かわいい娘のためじゃない。よし、着いたぞ。ああ、空気が美味しいな。パパありがとう。帰りのお迎えもよろしくね。はいはい、邪魔者は帰りますよ。みんなキャンプ楽しめよ。うん、バイバイ。まず俺らは夜のキャンプファイヤーのために薪を拾いに行こうぜ。おう、そうだな。じゃあちょっと行ってくるよ。クマに襲われないようにしなさいよ。森まで行くなんて大丈夫かな。男二人だし大丈夫でしょ。私たちは待っていいよ。なあ、だけどレン、だんだん暗くなってきたし湿っぽいし、やっぱり気持ち悪くないか。平気平気。おう、こっち使えそうな薪がいっぱいあるぜ。拾おうぜかける。おう、これだけあれば夜は翼ちゃんとラブラブキャンプファイヤーができるぞ。なんだよラブラブキャンプファイヤーって。なんだ今の音。あっちの方から音がしなかったか。もしかして本当にクマがいるとか。クマだろうが幽霊だろうがパカンって来いや。ちょっと俺っちが見てくるよ。気をつけろよ。大丈夫大丈夫、大きい声出してたらクマは寄ってこないんだぜ。もし相手が幽霊でもこの声でビビるだろう。ほら、やっぱり何もないし、早く薪集めよう。うわー、クマでも幽霊でもない。なんだこいつ。なんだかわからないけど逃げろかける。おお、大変だ大変だ、みんなに知らせなきゃ。おーい、何出たんだよ。え、まさか本当に幽霊が出たの。いや、初めて見る生き物だった。真っ青な顔で目と鼻がギョロッとでかくて、人間じゃないんだけど人間のような。何それ。あれは鬼。そうだ、鬼だよ。鬼なんかこの世にいるわけないじゃん。何かの見間違いだろう。二人ともビビりすぎて夢でも見たんじゃないの。そう思うならそう思ってればいいよ。そうだよ、また出てきてもオレっち知らないぜ。じゃあ二人はここでテントを立てたり女子の手伝いでもしてて、僕は今日の夜に食べる魚でも釣ってくるから。リカちゃんパパが海の方にボート用意してくれてるって言ってたから、ちょっとそこで魚釣ってくるよ。うん、気をつけてね、ハルトくん。ハルトのやつ絶対信じてねえな。本当に鬼がいたのに。一人一匹、せめて六匹ぐらいは釣りたいな。この海はいろんな魚がいるで有名だからな。お、かかったぞ。来てすぐに引っかかるとは、いい調子いい調子。それに結構力も強いし、大物の予感だ。来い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 、来た。え、うわー、なんだこれ、魚じゃない。もしかして今のってレンとカケルが言ってた。なんだこいつ、泳いでこっちに来ようとしてる。やめろ、来るな。早くみんなのところへ戻って知らせないと。よっしゃ、テントできた。すごい、中も広いし、いい感じ。見せて見せて。はあ、え、ハルトくん、そんなに走って帰ってきてどうしたの。レン、カケル、お前たちが言ってた青鬼がいた。え、だろう、だから言っただろう。どこにいたんだよ。魚釣りをしてて、やった釣れたって思ったら、あの青鬼が釣れたんだ。あいつ海の生き物なのかよ。得体の知れない物体でますます怖え。焦って逃げてきたから魚も放ってきたよ。ごめん。もう、ハルトくんまで何言ってるの。あ、わかった、男子3人私たちを困らせようとして青鬼が出るっていう作り話を考えてきたのね。その手には乗らないわよ。違うよ、みんな信じてよ。それに幽霊は怖いけど、青鬼なんていたとしても全然怖くないわ。それに童話の世界じゃないんだから。男子って案外ビビリだよね。いざとなったら私たちの方が強いかもね。そうかも。それにいつもはクールなハルトくんが怖がるなんて、かわいい。それより私、ここに来る途中でラプンツェルに出てくるような素敵な塔を見つけたんだよね。ちょっと見に行ってきてもいい？うん、こっちはもうテント
も立て終わったし、あとは夕飯の準備を少しするだけだから大丈夫。せっかくだし行っておいでよ。でも美咲、本当に鬼がいるんだぜ。万が一青鬼が出てきても大丈夫。そんなの投げ飛ばしてやるわ。じゃ行ってきまーす。おい、本当に気をつけろよ。はいはい、あんたたちは抱き合ってないで、ちゃちゃっと夕飯の準備終わらせるわよ。もうみんなビビっちゃって、青鬼なんているわけないんだから。あー、あったあった。本当にラプンツェルの塔みたいで素敵。上に上がってみたいな。木を使ったらなんとか上がれるかも。よいしょよいしょ、あと少し。え、嘘、開いた。え、何あの青いの。やだ、階段降りてきてるんだけど。まさかこれって、さっきカケルたちが言ってた青鬼。やだ、こっちに来ないで。キャー、みんな出たわよ。みんな、いた、いた。え、いたって何が。青鬼だよ。全体青い色してて、目と鼻が大きくて、レンとカケルの言った通りだった。ほら、だから言ったじゃん。本当に青鬼がいるんだって。美咲ちゃんまで言うなら本当。かわいそう。じゃあこんな危ないところでキャンプなんかしてる場合じゃないじゃん。パパに連絡して連れて帰ってもらおう。もしもし、パパ、リカだけどキャンプどころじゃなくなったの。ここ青鬼が出るみたいで帰るから早く迎えに来て。パパ今寝てるわよ。青鬼って何。後で説明するからすぐにパパを起こして。今寝たばかりだし、行ってもすぐには行かないかもしれないわよ。あまり期待しないで待ってなさい。もしもし、もしもし。もう仕方ない、こうなったらここにあるもので火を焚いて青鬼を寄せつけないようにしようぜ。でも火が怖いって野生動物だけじゃないの。まあでも何もしないよりかはマシかもね。そうだよ、できることはしよう。なんか何も起こらないね。本当に青鬼なんていたの。もしかして私たちの見間違い。確かに見た気はしたんだけど、何もやってこないし、どこか違うところへ行っちゃったのかな。じゃあもうせっかくのキャンプだし、青鬼のことは忘れて楽しんじゃおう。そうね。なんだなんだ、いないと分かれば余裕だぜ。あー、ハンモック気持ちいい。俺っち今日ここで寝よう。こっちのテントは広いから中4人は寝れそうだぜ。こっちは縦に広いけど横幅がないから2人しか寝れないかも。じゃあ4人と2人でどのカップルがどっちに寝るかじゃんけんしようぜ。ハルトくん、2人で広々と寝よ。レーン頼んだわよ。最初はグー、じゃんけんポン。やった、ハルトくん。じゃあ俺たちカップルがこっちのテントだな。かけるいびきうるせえから嫌だったんだよな。それはこっちのセリフだろ。それじゃあまた明日の朝ね。おやすみ。うん、おやすみ。いっぱい動いたからなんだか疲れちゃった。あー、つばさいちゃん、もうこんな話じゃん。俺の車に乗り込め。あいつらに捕まったら終わりだ。パパ早く車を出して。おっしゃ、逃げるぞ。怖かった。やっぱりリカにはハルトより俺がついていなきゃだな。
今日は本当にリカちゃんパパに感謝です。とっても怖かったけど、また青鬼シリーズやってほしいなって思った子は、評価をぜひチャンネル登録もお願いします。今日はここでリクエストを募集するよ。こんな動画見てみたいなっていうのがあればコメント欄にどんどん書いてね。採用されたお話は動画の最後に発表するよ。たくさんのコメント待ってるね。バイバーイ。